あなたは確か駐屯兵団の。エレンを撃ち殺そうとした隊長。貴様か、イエガー。あの時のことを私を恨んでいるか。いえ、兵士の命を預かる指揮官としては妥当な対応だったかと。殊勝な心がけだ、はあ、私はまだお前を認めたわけではないからな。まだそんなことを。待て、アッカーマン。ピクシス司令が認めた以上、イエガーは同じ兵団の仲間だ。敵対する気はない。ああ、どうも。典型的な中間管理職だね。隊長、肩に糸くずがついてますよ。取りましょうか。おい、それ以上近づくな。え？いや、いいんだ。糸くずぐらい自分で取れる。キッズ、お主は繊細すぎるのがたまにキツじゃ。司令、常に最悪の事態を想定して動いてくれる立派な部下ではあるんじゃがのう。